しばちゃん。はーい。今日のオーダーは何ですか？今日はボタン一つで、色が変わる、集魚灯を作ります。こちらは先日、Amazon で購入した、LED ライト。普通の LED ライトですが、9色に変わる優れもの。価格は1つ3980円。2個では4784円。ということで、お得な、2個セットを、購入しました。スペックはこんな感じ。長さは1つ44センチ、2個で88センチ、かなり幅広く照らせますね。カラーは9色に切り替え可能。あまり詳しくは知らないが、目的の魚で色が変えられる。電源は 100V、これはポタ電を使うしかなさそうだな。本体に切り替えスイッチ類はないので、基本操作はリモコンを使う。完成イメージはこんな感じ、木の棒に取り付けします。ただ長いと持ち運びしにくいので、半分にして簡単な組み立て式にしたいと思います。その前にいつものポータブル電源で確認します。明るさはこんな感じ。オン、オフ、や、カラーはこのリモコンで変えられます。消費電力は 25W 前後。しばチャンネル登録してね。近くのホームセンターに来ました。ちょうどいい角材を発見、LED を取り付ける、関係で高さは4センチは欲しい、長さは2メートル、価格も、お安い。早速角材をカットしていきます。長さは60センチメートルを2つ。裏に蝶つがいをつけてつなげます。銅は掛け金を取り付け。ボディは黒く塗りました。コードは2つを中央に集める形で配線処理。角材を開いて掛け金でロックします。集魚灯の取り付けヘッド部はやや弱めに固定してるので120度くらいは稼働します。ロックを外して2つに折ります。あとはコードと紐を上に置いて袋にしまいます。
収納した時の長さは約60センチ。取り付けはとりあえずこの F クランプを使います。コンクリートが港にある黄色い車止め。クランプを挟んだら、集魚灯を引っ掛けます。脱げ防止で普通クランプをかませます。ブルーの明るさはこんな感じ。